OK。そっち。打ちながら上げるんで、ちょっとえぐりながら走って。後ろ見てく。
よいしょ。こっちだな。いる一番奥倒してやる。今のは当たってない。ちなみに顔見えてるからね。ダウン正面だ。一番奥の数ダウン。いるな。壁一枚は離れられないんだよね。中行く？多分一番奥にまだいるような気がする。今一瞬見えたような気がするけど、葉っぱのような気もする。ガッと行ってみる？いいよ。出た時左側注意な。いるよな、やっぱり。厳しい。一番奥。一番奥。一番奥にいるね。これさ、打ち合いになっちゃうからさ、移動すっか。移動しよう。こっちから行く。オッケー。ね。そう言ってくれた。ナイスナイス。ゲラクリア、こっちクリア。大クリア。打ったけど一発待って。3、2、1。はい、川沿いヒット者通ります。川沿いのネット側ヒット者通ります。はい、ナイスゴール。すげえ、バイタルやった。
はい、ヒット車カード通りますね。駐車場がヒット車通ってますよ。中央ヒット車通ります。ヒット車通ってます。よいしょ。あーよっしゃキロおっよいしょセーフティーかかってたーん